じねっとした暑さに目が覚めた深夜3時。俺はすぐにリモコンを探した。その瞬間誰かに見られている気配がした。ここはワンルーム。窓はカーテンをしている。もしかしたらカーテンの外に、なんて考えたけどここは3階。気のせいだろと言い聞かした俺はすぐにエアコンをつけて眠りについた。朝、セミの音で目が覚めた。誰か見てる。視線を感じる。思い切って俺はカーテンを開けた。晴天夏日より、やっぱり勘違いだよね。そう言い聞かせて仕事に行った。しかしそれから毎日俺は家の中で誰かに見られている気配がした。これってもしかして幽霊ってやつだろうか。不安な毎日を過ごしていた。5日後、今日も暑さで目が覚めた。視線に慣れてきた俺はもう怖さはなかった。いつものようにエアコンをつける。しかし、カタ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 。エアコンからイオンがした。音の大きさに驚いた俺は、急いでエアコンを止めて電気をつけた。すると、エアコンの真下に手のひらサイズほどの、蜘蛛の足が散乱していた。